ただいまから宮城県知事、仙台市長による緊急共同記者会見を始めさせていただきます。なお記者会見の時間は16時45分までとさせていただきますので、ご協力をよろしくお願いいたします。なおご質問は知事および仙台市長の発言の終了後に賜りますので、よろしくお願いいたします。それでは知事、よろしくお願いいたします。急なお声掛けにもかかわらず、皆さんお集まりいただきましてどうもありがとうございます。また仙台市長どうもありがとうございました。私はちょっとこちらを使って説明をさせていただきたいと思います。皆さんご承知の通り、昨年は非常に落ち着いておりましたけれども、年が明けましてからこのオミクロン株の影響で大変感染が拡大をしております。非常に危機感を持っております。そこで急遽仙台市長と一緒に緊急記者会見を開くことにしたわけであります。次お願いいたします。これは昨年、令和2年の2月29日から12月31日は、そしてこれ今年明けてからの年代別の患者発生数であります。昨年は見ている通り、30代以下が、失礼しました、40歳未満がこの程度でありましたけれども、今年に入りまして40歳未満が 73% を超える、若い人たちが急激に感染をしているということがお分かりいただけるかというふうに思います。次お願いいたします。これはクラスターの発生状況でありますけれども、今年に入りましてから、昨年は令和3年の10月から12月までのクラスターが発生がゼロでありましたけれども、1月に入りましてから今月だけで19件のクラスターが発生をしております。その内訳を見てみますと、次お願いいたします。このようになっておりまして、幼稚園が1箇所、そして小中高が5箇所、そして保育施設が4箇所ということで、19件のうち10箇所、色の塗ってあるところですけれども、この高齢者施設を除きまして、10件が学校、保育所といったところで発生をしているということでございます。今までは高齢者施設とかで起こっていたわけですが、今は若い人たちが集まる場所、教育施設、そういったところで多数クラスターが発生をしております。しかし一方で黄色を塗っておりますけれども、高齢者施設、こういったところでも患者が発生をしておりますので、決して若い人たちの施設だけでは、施設だけで発生をしているわけではないということがお分かりいただけるかというふうに思います。次お願いいたします。これは PCR 検査の件数でありますけれども、ずっと検査数が減っておりましたけれども、ここに来て検査数が激増しているということであります。これは感染が疑われる方がだんだん多くなってきている、何よりもの少佐だということであります。お願いいたします。そこで県民の皆様へのお願いでございます。県民の皆様へは今一度対策の点検と徹底をお願いをしたいというふうに思います。オミクロン株の感染は非常に感染力が非常に強く、クラスターが数多く発生するなど、家庭や学校、そして職場であっという間に広がっているのが現状であります。患者自身が軽症であったとしても、家庭など周囲の濃厚接触者も長期間の自宅待機を求められるなど、社会生活や経済にも大きな影響があります。外出や移動する際にはワクチンの接種の有無にかかわらず、感染リスクの高い行動を控えるとともに、日常生活における基本的な感染対策を徹底をしていただきたいと思います。特に混雑した場所や感染リスクが高い場所への外出を自粛をしていただきたいと思います。特に緊急事態措置区域、まん延防止等重点措置区域などは感染が拡大しておりますので、不要不急の移動を自粛していただきたいと思います。もちろんお仕事で、あるいは学校の教育、学校の事情で移動する場合はやむを得ないと考えておりますが、それ以外レジャーの目的で移動するのは控えていただきたいと思います。また飲食店への利用であります。同一グループの同じテーブルでの5人以上の会食は控えてください。分かりやすく言うと、1つのテーブルで4人以内で会食をしていただきたいと思います。また会食食事を行う行事では、会話の際のマスクの着用を徹底をしていただきたいと思います。飲食店の求める感染防止策に積極的に協力をしてください。その他、
3回目の接種券が届きましたら速やかに接種をしていただきますようお願い申し上げたいというふうに思います。経済活動に大きな影響ありますので、まん延防止等重点措置、こういったようなものを国に求めることをできるだけ控えたいと考えておりますが、これ以上感染が広がり急激に感染者が増えるということになりますと、まん延防止等重点措置に踏み切らざるを得なくなってしまうかもしれません。ここが踏ん張りどころでございますので、どうか県民の皆様には、今申し上げたことをしっかりと受け止めていただきまして、行動を自粛していただきますようによろしくお願い申し上げたいと思います。私からは以上でございます。はい、ありがとうございました。それでは公示市長からも一言お願いしたいと思います。よろしくお願いします。はい、仙台市長の郡和子でございます。極めて感染力の強いオミクロン株の影響によって、仙台市内でも先週の半ば以降、1日あたりの新規感染者数が連日3桁の公表数となっております。今回のオミクロン株の特徴として、小中高校の児童生徒、さらに未就学児といった若い年代の方々の間に感染が広がって、先ほども知事からお話がありましたように、クラスターの発生や同居家族に拡大していっているという傾向がございます。一方、軽症無症状の方が多いという特徴もあり、入院過料を必要とする方の割合が少ない状況に当面あります。目下病床数の不足というよりは、主にホテルでの宿泊療養の調整、濃厚接触者等への受診調整などの円滑な実施が課題となっておりまして、全庁を挙げて保健所の機能の強化に仙台市では取り組んでいるところでございます。現在のところ本市におきましては、市民の皆様、事業者の方々の感染防止対策の取り組みなどによりまして、感染患者への必要な対応を行いながら社会経済活動を維持できているという状況にあるものと認識をしております。しかし全国で30を超える都道府県が近日中にまん延防止等重点措置の対象になろうとしております。宮城県仙台市もまさに今その潮流に飲み込まれるか否かの大事な岐路に立たされていると、こう認識をしております。市民の皆様にはぜひともお一人お一人の感染防止対策が極めて重要であることをご認識いただき、ご家庭内を含めて最大限の対策を粘り強く継続をしていただきますように心からお願いを申し上げます。またワクチンの接種に関しましては、前回の接種以降6ヶ月を経過した方から順次8ヶ月の経過を待たずして接種いただけるように、前倒しして市民の皆様へ接種券を送付しております。高齢の方、そして若い年代の方々にも接種券が届き次第、可能な限り早く3回目のワクチン接種をいただきますようにお願いをいたします。私から以上でございます。はい、ありがとうございました。それではここでご質問等をお受けしたいと思います。なお、質問については郡市長、村井知事の順でお受けします。はじめに郡市長に質問のある方は挙手の上、指名されましたら会社名を名乗りいただいてから質問をお願いします。質問のある方いらっしゃいますでしょうか。よろしいですか。それでは次、村井知事に質問のある方、挙手をお願いします。はい、あ、田中君、共同通信の奈良です。すみません、定例の時の質問と重複してしまうんですが、東北という観点から見るとですね、青森の要請、まん延防止についてですか、青森の要請を決めてですね、山形も今この方向で方針を決定ということなんですけれども、東北全体で見るとかなりまん延防止を適用要請するところが多く
くなってきているんですが、この状況を改めて踏まえて の宮城県としてのまん延重点措置のです、ね、適用 の今の考え方、すみません、午前中と若干重複してしまいますが、改めて伺います。はい、宮城県も、ギリギリの状況だというふうに認識をしておりますが、申し上げたように、前申し上げたようにですね、現在、重症の方、そして中等症の2の方ですね、酸素が必要な方、合わせて8人という状況であるということ、そして、まん延防止等重点措置をして、一番大きな狙いは、まん延防止等重点措置にする一番大きな狙いは、時短、飲食店等に対する時短なんですけれども、お話したようにですね、クラスター発生している大部分が、家庭や、あるいは、ごめんなさい、クラスターは学校が多い、保育所、学校が多い、また家庭での感染が非常に多いということで、飲食店に対する時短をすることによって、効果がどれほどあるのか、非常に懐疑的であるということ、そういうこともありまして、できる限り、経済的な影響を考えたならばですね、まん延防止等重点措置にはしない方がいいだろうというふうに私は思っておりますが、今日は比較的低く出ておりますが、あさって以降ですね、急激に患者が 1.5 倍、2倍というふうに急激に広がるということになってくればですね、その際にはまん延防止等重点措置に踏み切ることもやむことではないというふうに思っているというふうになります。もう少し予想を見たいと。そうしますと、東北、臨県などでの、適用状況というのは、県の判断としては、それほど大きな、要素を占めないというような理解で、そうですね、県は県の考え方で東北するということであります。あと最後に、一つですね、20% の病床使用率というのがですね、2プラスにする、あるいはその時短、まん延防止適用するというところの、一つの目安になってくる、に対して今回もそういう方向だと思うんですが、今の慎重、重点措置の慎重姿勢からすると、20% になったからといってオートマティックに適用申請する、要請するというようなことにはならない、その時の状況を総合的に見ながらということになるということでしょうか。はい、レベル2プラスはより強い措置を行うということに国から指示が来ておりまして、レベル2プラスになればですね、必ずしもまん延防止等重点措置しなければならないようにはなってないということです。実際他県では、いくつかの県でですね、そういう同じような状況になっていても、まん延防止等重点措置の適用を求めて、国に求めていない県もあります。したがってその県によって、それぞれ対応が異なっているということです。政府も各県の対応に任せる、判断に任せるということでありますので、他の県に逃げないように必ずしも臨県に合わせなければならないということはないというふうに思っています。はい、ありがとうございました。はい、他にございますでしょうか。一つよろしいですか。今日記者会見でですね、私ワクチンの接種についてですね、仙台市さんが、8ヶ月をベースに考えておられるので、ちょっと遅れ気味になっていて早めてもらいたいという話をしました。ちょっと私間違っておりましたので訂正をさせていただきたいと思います。先ほど小林市長から説明を受けまして、よく理解ができました。仙台市は、6ヶ月が過ぎてから、6ヶ月前に打つことがないように6ヶ月が過ぎてから、接種券が届くようにされているということです。でしかも毎日毎日送るわけにいきませんので、2週間単位で送られているということでありますので、一番遅い人は2週間遅れる、打てるようになってから2週間遅れて届くことがあり得るということでありました。仙台市さんのお考えで、それぞれ自治体の考え方ですので、それを私がいい悪いということは申し上げられないんですけれども、県としては、できれば早めに届けていただいて早めに予約という思いは持っておりますが、これはそれぞれの自治体、市町村の考え方でありますので、これに対する私から是非を申し上げることは控えたいというふうに思います。あとは仙台市のお考えに合わせていくということであります。なるべく早く接種ができるように、県としては大規模接種センターでしっかりと準備を進めていくということでありますので、先ほどの記者会見でちょっと私の発言間違えておりましたので、訂正をさせていただきたいというふうに思います。それでよろしいですか。はい、質問ございますでしょうか。ですからちゃんとケアしてくださいよ。仙台市の65歳以上の方は、打てる 2週間、打てるようになっているのにまだ届かないという方おられるかもしれませんが、2週間以内には必ず届きますよということですから、それしっかり PR していただかないと、告知していただかないと、接種券が届いていないということでわーわー騒ぎになるので、そこだけ注意をしていただきたいというふうに思います。
ぜひ、はい、接種券が届き次第速やかに接種いただけるようにご準備はいただきたいというふうに思います。はい、質問ないですか。はい、はい、よろしいですか。なければ以上で宮城県知事、仙台市長により緊急共同記者会見を終了させていただきます。ありがとうございました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。ちょっとありがとうございました。ありがとうございました。